はいどうもゆきです。ロックマイクセイシックス電脳銃グレイが実況プレイ続きやっていきましょう。前回グレイがぶっ倒したので、ここからクリア後の世界ですね。今回は僕対コラボのイベントを見ていけたらなと思います。でそこに行けるのがこの裏側の方、審判の木の裏側ら辺になんか道ができてるみたいなんですけど、どこら審判の木をイメージしたこの電脳大木の裏側ら辺に、あ、あった、これだ。待って、大きな穴が開いてる。どこかに通じてるそうだ。お、どこに通じてるそうだ。通じてそうだ。穴に入りますか。はい、ここですね。裏インターネットゼロ。ちょっと待って、戻した。ちょっと待って、戻っちゃった。ちょっと待って、ここですね。ここになんかあるっていうことで、ちょっと頑張って探索していきたいと思いますよ。どんなウイルス出てくるんだ。一回ウイルスみたいな。あ、そんな強くないな。来ましたね。やつのもとに。お墓か？何か書いてるか？電脳の破壊神、ここに眠るって書いてあるよ。電脳の破壊神、もしかして。なんだ？俺の眠りを妨げるのは誰だ？気をつけろ。何か出てくるぞ。うわ！まさかこの地に足を踏み入れるナビがいるとは。俺の眠りを妨げた罪、お前の命であがなってもらうぞ、フォルテ。ネット君、オペレートお願い。来るよ。行くぜ。バトルオペレーションセットイン。弱き者、消え去るがいい。勝てっかな。久々だな。怖えな。どうしよう。ダブルシュートはワンチャンうまく使ってヘルズローリング止めたい。こういくか。これでいくか。で、シューティングバスター。いくぞ。タイミング遅れた。ここっしょ。あー、ちょっと早かった。くそ、カウンターを取れなかった。でもこれで動き一旦止めーの。あー、ドリームソード来てくれたら美味しかったんだけど、さすがにそうはうまくいかないっすね。したらもう重火入れちゃって攻めていこう。ちょっとね、重火で攻め攻めな感じでいきたいと思います。ソード系使えばよかったな。ミスったな。ほい、オッケー、入れていく。くそ、やられた。ヘルズローリング自分から当たりに行っちゃった。まあまあまあ、しゃあないしゃあないしゃあない。切り替えていこう。そしたらこれで向こうが止まった瞬間にこっちは入れたいわけよ、スラッシュマン。はい、コマンド入力しっかりやってスラッシュマン入れていく。いいよ。でヘルズローリングと、お前自分で当たりに来んなよ。ちょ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 、死ぬ死ぬ死ぬ。やべ、残り50。やばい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 。 L M、 いや L M N は後ででいいや。どうせハイキャノン1個使うか。もう1個チップあるからな、これは。ヘルズロ、ナイスカウントは。オッケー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 。よしよしよしよ、くそ、残り1。やべやべ、ここで来ちゃった、ここで来ちゃった。これはまずいっすね、これはまずいっすね、これはまずいっすね。ちょっと待ってよ、これはまずいな。普通に食らわせに行くか。ちゃんとこれで超重化して当てに行こう。オッケー、ナイス、入った。で、バスターも上げてるからそこそこダメージ量でかい。いいよ、いいよ、いいよ、いいよ。そこでカウント、オッケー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 。お前、あ！ちょっと待って。エリアスチールでとどめさせるのでは、これ。ねえ。ちょっとそんなかっこいいことする？エリアスチールで勝っちゃう？はい、エリアスチールに負けたフォルテ。すげえ勝ち方したな、お前。まずまずの力を持っているようだな。お前とはいずれ再びまみえることになるだろう。その時まで腕を磨いておくんだな。さらばだ。あばよ。まさかこんなところでフォルテに出会うなんて。なんだそのバカでかい鍵は。ん？何か落ちてるぞ。浮いてるんで落ちてはいねえよ。なんだろう、鍵みたいだね。コウモリの鍵をゲットした。コウモリの模様の入った鍵か。どこかで使えるかもしれないな。フォルテ、いつかは決着をつけないといけないのか。それまでにもっと強くならなきゃな。いや、そんなバカでかい鍵を。鍵が、ちょっと待って。鍵は、鍵が、コウモリの鍵、これですね。コウモリ模様の装飾が施された鍵だ。これを使ってあるところが開くようになるみたいなんですよ。それがここですね。アンダーグラウンド2の奥底。突然コウモリの鍵が輝き始めた。扉と共鳴してるようだ。ここが開いてイモータルエリアに来られるようになります。ここがジャンゴのストーリーがあるみたいなんですけど、ここもね、エリアバカ広そうなんで、とりあえず、もうウイルス出てくんなよ。
そこそこ強そうだな。ここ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 。さっきあれだよね。裏裏変なとこ行った時と同じワープゾーンあるよね。ネット君、時空の歪みが発生してるよ。時空の歪み？何らかの原因で時間と空間にねじらが発生してるみたいだよ。もしかしたら別の世界に繋がったりしてな。うん、その可能性もないとは言えな。ん？ネット君、何か来るよ。なんだって？伯爵、ネズミが一匹入り込んでいたか。どっちかっていうと入り込んできたのお前だよ。どういうつもりでここまで来たかは知らんが、このエリアには足を踏み入れたことを後悔するがいい。来るよ、ネット君。ああ、バトルオペレーションセットイン。貴様の命を絞り取ってやる。最後の一滴までな。大盛り野郎がよ、やったろうやないかい。ちょっと待って、重火でいくか。飛んでいこう。よし、これで。いや、こいつって最初から倒せんだっけ？ちょっと待って、ダメージ食らわない系じゃないお前。お、うわ、ダメージ食らわない系だ。あ、でも麻痺は効くんだ。まあ、麻痺は効くのね、一応。あら。ちょっと、じゃあなんか前線してみたい感はある。ちゃんと戦いたい感はある。バスターは効かない。なんか効く技とかないのかな、こういうのって。うわ、ぶなぶなぶな、ナイスか、ヒエ。しっかり避けつつ、オッケー、切っていくけど。この血のやっとはない。よし、いい動きできてる。L、L、M、M。これで、プログラムのアドバンス、ギガキャノン、うん。もう当たらないから手を抜いていいなんてことはないんですよ、ネットバトルに。いや、でも当たらないのやだな。ちょっとこいつ攻撃。お前いつまで人の攻撃避けまくってんだよ。ずるいだろ、お前それは。こっちも疲れちゃったぞ。だからこれで、っていうか、あ、終わった。攻撃が通じない？貴様ごときの力で私に傷を負わせることができるはずがない。遊びはここまでだ。ダブリ殺しにしてくれるわ。くっ、そこまでだ、伯爵。何者だ？ナイス、引き殺していけ。君は太陽、お前交通事故起きてんぞ、普通に。ぬ、君はジャンゴ君。ロックマン、今のうちに一旦退却だ。うん、己太陽少年か。太陽の人ですね。助かったよ。なんでそんな肩怒らせてんの。ジャンゴ君、どうしてここに。それに伯爵って、時空の歪みを通ってこっちの世界にやってきた伯爵を倒すために、時空を超えてサン・ミゲルからやってきたんだけど、この光の届かない闇のエリアでは闇の住人である伯爵の力が強まっていて、僕だけの力では伯爵を倒すことができないんだ。それにもう一つ問題があって。問題？お天子様が伯爵の手によってどこかに閉じ込められてしまったんだ。あらば大変ね。お天子様、お天子様の太陽エネルギーがあればなんとか伯爵の力を抑えることもできると思うんだけど、ジャンゴ君、僕に協力させてよ。けど遠慮はいらないよ。僕たちは友達じゃない。そうなの？いつの間に？それにこの世界を守るのはこの世界に住む僕たちの使命でもあるんだから。すげえ使命持ってるな、ロックマン。ありがたく力を貸してもらうよ。うん、早速お天子様を探そう。ところでジャンゴ君、何か手がかりはないの？伯爵はまだ表のインターネットには出ていないはずだから、裏インターネットのどこかに捕まってると思う。裏インターネットのどこかか。範囲広いな。分かった、探してみるよ、ロックマン。これを。太陽の鍵。これは？その鍵があれば伯爵の呪縛からお天子様を解放できるはずだ、ロックマン。お天子様を頼んだよ。うん、広いよ。もうちょっとヒントくれよ。なんとかくれよ、ヒントを。あ、いたいた。太陽の鍵を使った。大丈夫かお前。なあ、ピョコピョコしてっけど。お天子様。ロックマン、早く伯爵を倒さなくては。伯爵はこの世界をめちゃくちゃにするつもりだ。私はジャンゴの元へ急ぐ。またおう、ロックマン。お前、人が必死に探しに来たのにそんなすぐいなくなることある？なんかしてけよ、ちょっと。ネット君、僕たちも伯爵のところへ急ごう。あ、いや、散々探したんだぜ、こっちは。すぐいなくなったの、あいつ。君たちね、マイペースすぎるよ、マジで。助けに来たのにさ、ちょっと困りますね、本当に。この光の届かぬ闇の世界で貴様らが私を倒せると思うたか。太陽のエネルギーが足りないのか。ん？こんな状態ではパイルドライバーを起動できない。はは、このエリアは闇の力で満ち満ちているのだ。貴様らの力など、恐るるに足りんわ。待てい！頼むぜ、ロックマン、決めてくれよ。伯爵、お前の思う通りにはさせないぞ。さっきの子供か。貴様が一人増えたところで私のディナーが一品増えるということ。いいね。まとめてかかってくるがよい。ロックマン、僕に考えがある。え？僕とお天子様で伯爵の力を抑えつけるから、君はその間に伯爵を攻撃してくれ。お天子様。わかった。ロックマン、頼んだぞ。何をごちゃごちゃ言ってる。おとなしく観念しろ。今だ、お天子様。パイルトラップ大王。
太陽かっこいいようなお手元さ。闇のオーラが剥がれていく。おのれこしゃくな、まだこんな力を残しておったか。今だロックマン、伯爵を倒すんだ。うん、ネット君任せろ、バトルオペレーションセットイン。うむ、身の程を知らぬ愚か者どもめ、滅びるがいい。闇のオーラのさ、なんか壊されても蘇るバトルチップってあれエグゼイクスだっけ、あれめっちゃ好きだったんだよね。まあ いや、やるか。したらとりあえずスラッシュで飛ばそう。最近スラッシュ気に入ってんだよね。あ、ちょっと待って、俺なんで、ちょっと待って、俺なんで麻痺カプセルこんなとこに置いてんの、バカじゃないの、何やってんの俺。うわー、なんか意味わからんことしてますわこの人。最悪、やらかした、シンプルにやらかしたんだが、普通に意味わからんプレイしてる。何何、どういうこと、もう困るわこういうの。まあいいや、しょうがねえ、行くしかねえな。したらここでドリームソード一発叩き込んでいく。ナイスカウンター、さらに入れていく。オッケー、ここでさらにビンと行く、ビンと行くでしょ。で手前、危ない、避けられない、クソ。手前に来い、手前に。おのれ、そうしたらこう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 で行くか。でソード飛ばしつつ、ダークソ、自分で食らいに行っちゃった、しくった。ああ、嫌い、この人。伯爵嫌い。私、あなた嫌いね。正面来い、正面。正面。そこ？オッケー、ナイスカウンター。んで、ワイドソード飛ばしていくと、いいよいいよ。これで、L、M、N。当てやすいように一応グレイが。これなら勝ちでしょう。これならもういったっしょ。行くぜ。爪がでかいモードでは爪切りたまえ、ちゃんと。ここ！オッケー、勝ち。よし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 。うわー、貴様ごときの攻撃で私が敗れるはずがない。うわー、まだ力を残していたのか。負けはせん。ロックマン、ロックマン、一緒に。うん。いいね、ダブルヒーローよ。うわー、コナミとカプコンのダブルヒーローよ。この頃流行ってたからな、この2作品。いい時代だった。ゲームがとっても楽しい時代だった、俺にとって。終わった。よくやったぜ。ロックマン、本当にありがとう。君のおかげで伯爵を倒すことができたよ。うん、俺を言うのはこっちだよ。君たちが来てくれなかったら、今頃電脳世界はどうなっていたか。謙遜することはない。見事な戦いぶりだったぞ。さて、ジャンゴ、そろそろ行くとするか。もう行っちゃうの？うん。今こうしてる間にも、新たなる敵が動き出してるかもしれない。だから行かなきゃ。そっか。僕たちまた会えるよね。もちろんさ。ジャンゴ、時空の歪みが閉じるぞ。また会おう、少年。太陽と共にあらんことを。ありがとうよ、天狗様。ロックマン、明日もまた日は昇る。うん。いや、いいね、僕対コラボ。もうこれで最後なわけだけどね。行っちゃったね。締めっぽい顔すんなって。ジャンゴたちにはきっとまたどこかで会えるさ。5DS でも、ツインリーダーズでもコラボしてたっけ？なんか、ソルなんとかみたいなあったよね。明日もまた日は昇る。だよね。ああ。なんかあったよね。ソルクロスロックマンみたいな感じの。まあいいや、オッケーってことでじゃん。お？何？なんだろう、このチップ。伯爵かよ、ジャンゴにしとけよ、そこは。オッケーってことで、とりあえずジャンゴシナリオは見れました。したら、こっからまた次回、裏インターネット奥深くに、攻め込んでいこうと思います。フォルテ BX は倒せるよね、多分。次回ぐらいかな、まあ攻めていきたいと思いますので、皆さん見ておいてください。じゃあよければチャンネル登録、高評価お願いします。バイバイ。